はい、じゃあメガシです。今日なんですけども、オープニングデータが破損してしまって後取りになっております。今日の企画なんですけども、10万人記念でノキが僕にドッキリを仕掛けたという風になっております。これちょっと後取りなので、僕が仕掛けられるドッキリで僕がオープニングをしてるのはちょっとおかしいんですけども、そこはちょっとねご理解ください。ぜひ、見ていってください。僕がとんでもないことになっております。そして合わせてですね、以前に行われたプレゼント企画の当選者発表もこの動画の最後に行いますので、この動画を全部見ていただいた上でそちらの当選者発表ぜひ見ていってください。それではやっていく。おはようございます。よしくん、よしくん。よしくん。よしくん、おはようございます。よし、よし。よしくん、よしくん、おはようございます。ただいまの時刻、朝4時です。よし、一回起きて。何でカメラなの？ YouTube 回しとる。今日俺がちょっと考えてきた企画があるもんでさ。無理。もう時間ない、よし。急いで。よし、急いで。ちょっと待って。さっき寝たばっか。嘘。全然寝てない。大丈夫、車で寝れる。すぐバスケの格好して下に来てください。一回切ります。ちょっとだるい、それは。ちょっと待って。よし、そんなことやっとったらまた寝るよ。せっかく起きただで。もう使うか使わんかはよしに委ねるもんでさ。どっか行くってこと？これどっか行きます。バスケをできる用意だけ持ってきてください。もう俺任せるよ。任して。もう本当に使えんかったら使えんかったでいい。とりあえずじゃあ車で待ってます。先に。よし、バチコリにセットしてきとるやん。俺ね、もうね、これ分かっちゃった。まあこの後、目隠しをされるんでしょ？で、目隠し外した瞬間に、こう誰か、選手たちがこう並んどって、じゃあ今から1対1やってください。これです。え、でも逆にこれ以外の展開ありえんでしょ？ちなみにちょっと軽くバッグの中身紹介して、めっちゃ簡単でいいで。まあ、ズボンとかもこれでやるから、タオル。替えのズボン。もういいよ。パソコン。あと、バッシュが後ろに積んである。こっから、あ、ボール忘れた。あ、ボール俺持っとる。あコンビニでじゃあ、まあ、飲み物とか買って、もう目隠ししたら、俺がいいよっていうまでは、外しちゃダメです。それじゃあ行きましょう。行きましょう。せーの。やでく。高速おるな、これ。なんで？君たち。いや、でもね、東京方面か大阪方面か分かってないんだよな。よし、勝手になんか高速乗っとる感じになっちゃってるけど、まだ分からんでね。うん、この、インターチェンジのぐるぐる感とかもう分かるもん。まあ、とりあえず、あんまり勘ぐらずにちょっと寝とって。はい。俺がちょっとなんか、邪推しすぎとるわ。なんか悪いことあるんじゃないかって、ね。着いたら起こすけど、その反動でアイマスクだけ外さんようにね。オッケー、それは大丈夫。じゃあ、乗りお願いします。もう本当に間近なんだけど目的地、うん、ちょっと多分アイマスク取ってしばらく眩しいと思うから。ああ、なるほど。一回アイマスクを取って、え、取っていいの？真下向いて、ヨシがこれでちょっとでも外見えた瞬間この動画ボツ。もうがっつり下向いて。もういいの？もう下向いて。ジャンゼリ。ついた臭いね。気づいた？ついた臭いね。これは目的地到着いたしました。でもね、ちょっと一個だけ言わせてほしくて、うん、なんか思っとったとこと違う場所に案内されちゃって。あ、そういうこと？ちょっとその目的地ならではのっぽさがない。今一応ここに駐車券があるので、この駐車券見てもらえば分かるんですよ、場所が。え、どういうこと？今、ちょっと待って、場所を見て、これ場所のサプライズってこと？俺が思ったちょっと一回黙っとってよし。はい。俺ちょっと待って、俺めちゃめちゃ頭こんがらって、俺の想像と違いすぎて。その目的地の駐車場にいるわけなんだけど、うんうん、でこの駐車券を見てもらえば一発で自分がどこにおるかっていうのが理解できるから、ちょっと駐車券でここでしたっていうのをやりたいと思います。これがもうでも大事なところなの？ここが一番のミソです。じゃあよし、一回目つぶって。一番のミソが駐車券？そう。これを目開けてくださいって言ったら見てください。え、マジでちょっとめっちゃ緊張するんだけど。どういうこと？めっちゃ緊張する。最悪な。4時間ぶりだね。4時間ぶりの目を目開けたけど。お開けください。いきますよ、せーの。パン。ディズニー。ちょっと待って。ちょっと待って、どういうこと？一回企画説明していい？今日の。ちょっとディズニーだよね。ちょっと、今日の企画説明させて。ディズニーでしょ？なんでこれ？タイトルコールさせて。ディズニーよ！タイトルコールすれば全部わかる。よし。はい。おーい、高吉。10万人記念。
内緒でディズニー連れてきたドッキリちょっと待って待って YouTube でディズニー行くってこと？そうです。ちょっとどこどでも収益化はできない。あ、分かってる。それはもう、ね、俺がどれだけディズニー好き分かってないよお前ディズニー行けるってことでしょ？デレデレによだれたれとって今マジでディズニー行ける？ディズニー見に来ただけ。以上チケット取ってあります。ゴーッレッツゴー。俺の妹のやつ。え、待ってうわディズニーでも C だね、これ絶対 C だ。俺、まあ、勝っちゃうもん。 C です。え、ガチで言ってる。今回 C です。これあげるかあげないかはもう判断は委ねます。あげますえ、待って、じゃあディズニーパーク内で他の方にご迷惑にならないように回していくってことで。あ、そんな感じです。俺のじゃあこのディズニー愛を語っていいってことだよね。もうヨッシーが気持ちよくなれると思います。も俺もね、この D オタのさ、 D オタさんに比べて D オタ言うとる。あ、 D オタさんに比べたら全然知識ないのよ。だけどやっぱ自分なりのこの言葉でディズニー愛を伝えたい。早いぞ、まだつけるの。ありがとうドキありがとう。でも喜んでくれてよかった。いや、あ、喜んだ。俺ディズニーなんて喜ばないだけないや。この動画ではもう出すけど、収益化は僕は収益化しなくても、あの YouTube の使用上であの広告がつくことはあります。それだけは皆さんご了承ください。ご了承ください。もうこれだけ言ったらもう楽しむわ。お前、おめでとうございます。ようこそ。よし、これ熱い。あ、ダメだ。ダメ。え、聞いて聞いて聞いて。こう入園するときにチロリロリンって言ったでしょ。これはどういう意味かというと、ティンカーベルがようこそっていう意味で魔法をかける。魔法の世界へ。ほんと。ガチガチ。ティンカーベルが、そう。で、あっちに一緒に収穫し、あれはアクアスフィアって言って、アクアスフィアって言って、冒険の象徴なの。海外では冒険のは灯台っていうのが本当はモチーフにされるんだけど、まあ、日本ではあのアクアスフィアが冒険の象徴として。今日一日こういう感じで来る。あ、もちろん。たまーい。ここで世界旅行がスタートします。それでは行きましょう。モビリス、モビリスって言ったらモビリ、モビリス、モビリスって言ったらモビリ、モビリスインモビリ。ネモ船長の今からのセンターブジャス来たでしょ。これね、ネモ船長っていう地底探検のツアーなのよ。でも船長が変化を持って変化する。モビリスインモビリ、はい、俺がモビリスって言ったらモビリ、モビリス、モビリ。地底探検。あれ、地底探検なの？だから地底の世界に。その後に巨大なモンスターが現れます。さあ、アワシモン。さあ、一体その後どうなるのか、これはセンターオブジェス乗ってみましょう行きましょう。センターオブジアス激アツ。いや、マジで面白かった。激アツ。で聞いて、もうすごい。なんかさ、世界観すごいって言ってたじゃん、うん、ディズニーの5代目 CEO マイケル・アイズなんて人がこの世界観だったりとか動線でどこで何が見えるようにするのかっていうのを5代目 CEO マイケル・アイズがめちゃめちゃこと。今から行くのはインディ・ジョーンズなわけだけど、インディ・ジョーンズ、ちなみに俺めっちゃ好き。それで今日混んでるんだけど、今待ち時間が40分で、インディ・ジョーンズっていうのは何かっていうと、インディアナ・ジョーンズ。頼む、すごい喋る。インディアナ・ジョーンズ・アドベンチャー、はい、これはまあ冒険をモチーフにしたものなんだけど、今インディ・ジョーンズのところに来たわけですよ宝石もあるんだけど、そこには厄介な罠がいろいろ仕掛けられてる。なるほどね。行きましょう。行きましょう。インディーすごない？楽しい。始まりがさ、テーテレテー、もうお前か、お前か、この次々と踊りたくなっちゃう。アドレナリン出てくる。もう次行こう。行く、もう次行こう。行きました、ミラコスター。で、まあミラコスターにはね、泊まるわけじゃないんですけど、宿泊者じゃなくても来れるっていう ね。このディズニーのパークの、ディズニーのホテルの中で1、2を争う高級ホテル。ちょっとさ、回りながら、一周回ってから行く。さ、パークの方。うわ、見て、ちょっとこれ映して。これすごいよ。感動だね、これは。いや、この高級感やばいね。じゃあちょっとパーク戻りますか。普通に思ったんだけどさ、普通になんかこの企画をさ、喜んで飲み込んでさ、マジで一切バスケしてないけど、多分ここまで見てる人いないよ、一人。高橋の視聴者さんにもディズニー好きな人ぐらいいるでしょ、そりゃ。いるか。ちょっと食べよう、ちょっともう。怖いのがね、これ食って眠気がめっちゃ来るんじゃないか。え、眠気との戦いやってるのきついね。あ、ディズニーだったらもうちょっとちゃんとしてみやがったな。うぐい。ディズニーのご飯うまいわ。ちょうだい、これ。自分も同じやん食べようぜ。それじゃゆっくり食べていくよ。気まぐれさんやん普通に楽しんですっかり夜これ
これやっぱさ、夜のシーンめっちゃ綺麗なんや。いやもうやばいね、世界観がもうすごいわ。これはもうさ、もう何気ない壁なんよ。もうこれで絵になっちゃうもん、ね、確かに。これから、ここから、本当に、でも、違う、本当に動画回さんでも高テンション。そう、うるさい、それで、聞いてもうこれが最後、ビリーブ塩ブリーブス、ポンマリカーし。俺があんま興味ないやつ、俺があんま興味ないやつ、一回も見てみ。自分が好きなものは他人も好きだろっていうスタンスではないけど共有したいっていうね、うん、あ、それはめっちゃわかる。そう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 。でも D オタ目指す身としてあるまじき、あのビリーブの場所取りの時間遅刻してました。まあそうだね。もう乗り物に夢中になって。でもそれでも1時間前には撮ってるから。まあ確かに確かに。まあ今、まあまあいいとこ撮れた。よし、最後のイベント行きましょう。ビリーブシーオブドリームス、いやぜくー。始まる始まる。一回集中してみるか。オッケー。素敵な旅のひとときをお過ごしください。バケモン。はい、ということでディズニー帰ってきました。あー、ディズニー楽しすぎた。やっぱビリーブバケモンだわ。よし、泊まりですぐ泣きそうになっとった。いや俺もうね、そうそうそう。でさ、ちょっとまず言わせて、うん、まず本当連れてきてくれてありがとう。それ言ってもらえるのが一番嬉しい。本当にまずありがとうだし、でさ、俺ここまでそのディズニーの愛についてさ、なんで俺好きなのかって言わなかったんだけどさ。あ、確かに。そうそうそう、ビリーブ見てる時に俺もうぐわー込み上げてきたのよ。で、僕ディズニーをなんだろう、このキャラクターが可愛くてキャラクター好きとかそういうことじゃなくて、夢の国ってい う人に夢を与えるっていうことをこんな全身全力でやってて、でビリーブに関してはこんな多くの人を魅了して勇気を与えて夢を与えて、もうかっけえと、人に夢を与えることに対してこんな全力でやることはディズニーかっけえよと。そうそうそう、マジでこんな細部にまでこだわって人に夢与えるのえげちいって話しとったもんね。もう本当にね、そういうところが本当に好きで、じゃあまたねディズニー来るたびに、まあ、これ動画界でね結構プライベートでめっちゃ来てるんですけども、まあ、来るたびに、あ、ちょっと頑張るかなと、まあ、もしかしたらまたねディズニーの動画上がるかもしれません。 0.1% ぐらいの確率で。え、0.1% しかないの？いや、わかんない。ちょっとなんかの記念動画でまた、うん、ホテルとかもさ、なんかそういうのとかも行けたらいいなと思ってますので、とりあえず10万人記念、サプライズ、ディズニー企画でございました。ありがとうございました。さあ、ということでご視聴いただきありがとうございました。ということで、アンダーアーマーコラボプレゼント企画当選者発表。当初アンダーアーマーさんとのこの話でプレゼント企画大体まあ100件か200件ぐらい来るかと思いますというお話をねさせていただいてたんですけども、なんと1000件ほどご応募いただきました。ありがとうございます。しっかりと応募条件を全部満たしている方っていうのはその中でもちょっと少なくなってくるんですけども、たくさんのご応募ありがとうございます。ということで早速プレゼント企画の当選者発表させていただきたいと思います。今回当選されるのはですね10名でございます。10名のうちバッシュ2足アパレル8着、そのアパレルに関してはですねどの商品が届くかちょっとわからないっていう形になってしまうんですけども、発表させていただきます。まずはですね大井高義氏枠3名、選ばさせていただきました。まず3名のうちの1名バスケッチさん、17歳おめでとうございます。どの商品も共通してプレゼントはご登録いただいた住所の方に、お送り後日を発送させていただきます。どんどんいきます。ということで2人目、アパレルナッチーさん、21歳の方おめでとうございます。はい、そして大分グーシュ枠最後バッシュになります、仲良しリスペクトさん、15歳おめでとうございます。いずれも後日発送させていただきます。さあ続いてですね完全抽選枠でございます。来ました、完全抽選枠、一気にもうずらっといきます。ニックネームナッツさん23歳、ニックネームはるちゃんさん28歳、ニックネームけんちゃんさん14歳、ニックネームみやっちさん、そしてニックネームタイキックさん27歳、ニックネームポール&ポールさん35歳がアポレル枠で当選となります。おめでとうございます。そしてですね完全抽選残ったあと1枠バッシュになります。ニックネームカリーに憧れる少年15歳、おめでとうございます。以上でございます。後日アンダーアーマーさんの方から商品が
発送されますので、楽しみにお待ちしていてください。本当に想像以上の反響をいただきまして、思った10倍のご応募をいただきました。本当にありがとうございます。また記念事があるたびにね、どんどんプレゼント企画の方をやらせていただきたいと思いますので、その都度ご応募お待ちしております。そしてですね、10万人突破して、これからもね、どんどんガンガン頑張っていこうと思いますので、大分会社の5000円とチャンネル登録とグッドボタンともろもろよろしくお願いします。それではご視聴いただきありがとうございました。